どうもなおちんです。ペルソナ3エピソードダイギスやっていきます。よろしくお願いします。さあ今日ですけども裏ボスに到着しました。戦っていきたいと思います。裏ボスネタバレ注意となっておりますので、まだ見たくないよっていう人はここからお戻りください。はい、それでは早速行ってみましょう。ちなみにレベルは99まで上げております。んで、アイギス、ユカリ、コロマル、メティスのパーティーですね。で、装備はまだ作っておらず、ダンジョンさんのやつを装備してるっていう感じです。もしかして、で、ペルソナはオルフェウス・カイです。最強まで、育ててますね。大丈夫です。もうね、正体っていうのは、事前に動画で公開されておりましたので、まあまあほぼほぼの人は知ってるのではないでしょうか。あの、まあまあとりあえずね、最初は様子見っていうことでやっていきましょう。どれぐらいダメージが入るんかな。あ、1600。おーおーいい、うん、で結構減らすじゃん。ま、途中でね HP 回復とかしてきたらちょっとまずいんだけども、 OKOK、 もうどんどん最初から攻めちゃいましょうよ。あ、ダメージ全然入る。1600。おーおーおー、ダメージ全然入るじゃん。で、弱点が分かんないんだよな。うん、解析はまだだもんね。ちょっと弱点分かりません。ここあたりでちょっとつついてみましょうか。あー、なるほどね。軽減が多分全属性軽減とかそういう感じじゃないですか。最初はねゲージ溜めてきてたんで。あ、でも効くやつ効かんやつあるね。でもってどれぐらい食らう。おいおい、で2回行動。いや無理じゃん。いや無理じゃん。そうだったね。オルフェウス・カイは使っちゃダメだよね。うん、以前もそうだったわな。オルフェウス・カイ使うとメギドラオンやられたもんね。ということで、ルシフェルで来ました。ルシフェルの明けの明星だったらちょっと火力は落ちる。いや、落ちないか。あー、若干落ちるわ。うん、でもまあ、全然。それぐらいだったら OK でしょう。まあ、まず必殺技はね全員打ち込んで減らしていきましょう。おーおー、必殺技で結構減らすんだよね。そう、半減だよね。うんうん、だよね。うんうん、 OKOK。パーティーがこれで正解なのかちょっと分かんないけど、どうなんですかね。 OK。 万能属性使っちゃダメなの。万能使っちゃダメなのかい。そうか、分かった。ごめんなさい、継続。 OK、 もう大丈夫、もう大丈夫です。ちょっとまだね、育成がね中途半端なペルソナになっちゃったんですよね。カルメンで来ました。違う、うん、どれぐらいダメージだったよ。あ、これハルマゲドン使っちゃダメだもんね。まあまあ最後の一押しに使うのはいいかもしれないですね。うん、まあまあ取っときましょう。決断の時です。アギダインどれぐらいダメージあるかだよな。半減されるから500？ あ、600。
まあ、うんうん、いいぐらいじゃないですか。600与えれればいいんじゃない。まあ、あのヒートライザーがねオートで入ってるんで3ターンだけこれぐらいっていう感じなんですけども、状況にふさわしいのは、うーん、物理系あんまり使わん方がいいかな。ちょっと HP は大事にしていきたいかな。まあ、ランダマイザー入れときましょう。必殺技入れてもそんなにダメージなかったんで OK。 なんで、え、何がダメなの、何がダメなの、そんな、なんで全体攻撃されてるのかわからん、なんで即死攻撃されるの全くわからないんで、とりあえずアイギス一人だけにしてきました。で、ペルソナも、ダウンロードのやつじゃないアラハバキだね。ペルソナアラハバキできました。これ絶対されるの一発目。これどうすんの。そんな、いやー、わからないっすね。全然わからない。あのオルフェウス回を持っていって、あのペナルティとして全体攻撃してくるならわかるんですよ。以前もそうだったからね。それならわかるんだけども、普通のペルソナ連れて行って一人で行ったとしても全体攻撃の即死、あれどうするのどうするのか、いや全然見当がつきませんね。うわー、まあちょっとまたね、様子を見ながらやっていきたいと思います。本日は惨敗でした、何かわかる人いればコメント欄お願いします。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。